はい、始まったんだけど、声は聞こえてるだろうか。聞こえてるかな。こんばんは。今日はね、僕一人ですよ。聞こえてるかな。聞こえてるんだろうか。いつもとね、パソコンが違うからね、大丈夫っぽい。OK。今日はね、原稿をね、やるよ。ほんで、説明すると、あ、ちなみにこうなんか、変なピコピコしてる音聞こえてる。もしなんか、うるせえってなったら、音ちっちゃくするけど、今日はね、ひたすら原稿を書くだけなんで、俺あんまり喋る余裕ないと思うんだよね。だからせっかくだし、音でも流しとこうかなと思ったんだけど。ちょいちょい俺ね、休憩すると思うから、その時にコメントは見るけども、音大きい、OK。まあでもね、ほとんど無言だから今日は。うん。OK。ちょっとちっちゃくするね。ということで、昨日から、一応、配信はできてるっていうことで、告知を。よし。ということでね、昨日からね、普通のこういう原稿もね、こういうご時世だから、みんなスタッフが、みんな在宅になって、で、せっかく在宅にするんだったら、もういっそのことね、フルデジタルにしようかっていう話になって、早速始めてるんだけども、うちのスタッフもね、デジタルに慣れてる人がほとんどいないもんで、説明したりしてたんだけど、なかなかね、こう、口頭で伝えても伝わりきらない部分があって、そういう感じだから、もういっそのことを俺が動画で配信すれば、大体どうやって書いてるかっていうのをね、うちのスタッフが見れるでしょ。ね、それも兼ねてね、やりますよ。ほんで、事前に説明すると、これは今、自分が連載してるって言いながら半年ぐらい休んでんだけど、もうちょっとで再開する、漫画の原稿で、今これね、どこまで進んでるかっていうと、人物の絵は一切入ってないのね。で、僕の、原稿っていうのは、最初、ネーム、っていうのがあって、こういうね、簡単な当たりみたいなものがあって、これをね、編集さんに、見てもらって、OK とかね、ちょっと意見もらったりとかするんだけども、で、このネームと、小回りのデータっていうのはもう共有で、共用で、このまま原稿として使うことになるんだけども、ちなみにこのページは背景はね、もうすでにね、以前に使ったことのある背景を流用していて、こんな、ここら辺はね、もう今まで使ったことある背景なんで、これを、こういう状態にしてネームにしてるんだけど、もちろん、ここら辺の、やつはね、書かなきゃいけないわけで、で今まではそれを、一回、この小回りだけを、プリンターで出力して、そこにアナログで、書いてたんだけども、そこの作業を、全部デジタルで
置き換えようっていうことになったんだよね。で、ここ半年ぐらいね、アナログ、イラストの作業はね、アナログじゃなくてね、デジタルで書くようになってて、で、それもね、ようやく俺がね、自分が使いやすいね、ブラシをね、自分で作って、これだったらいけるんじゃないかみたいになってきてたから、だったら、普通の原稿も、まあ、きっとできるだろうっていうのはあったんで、という感じなので、まあ、こういう事情で、アナログからデジタルに変わるっていうのもね、まあ、趣があっていいんじゃないかなと、思うよ。で、じゃあ、ちょっと早速やっていくけど、ちょっとね、俺も未だにちょっとこの、データの感じにまだ、完全にアナログに慣れてるわけじゃないから、ちょっとちんたらしちゃうところがあるかもしれないけど。で、ちなみにこれね、使ってるソフトはね、あれですよ。Photoshop です。で、クリップスタジオっていうのがあるみたいだけど、それはね、俺がね、ちょっともう慣れてないもんでね、変えることができないっていうんで、昔から使ってたフォトショップでどうにかできるようにしてるんだけど、まあ、若干そのフォトショップってのはそもそも写真のレタッチソフトだから、まあ、絵を描くのに適してるかっていうとそういうわけじゃないんだよね。なんだけど、まあ、できなくはないっていうことで、あと自分はね、その背景を準備するときに写真を使うんで、その写真自体を結構レタッチすることもあるのね。まあ、その作業 もトータルでやるってことを考えると、まあ、フォトショップでよかろうということなんだけども。ちなみにね、ペンタブは何を使ってるかって、液タブね。液晶タブレットはね、ワコムのね、24インチのシンティックプロってやつかな。4K で表示されるやつだね。なので、まあ、それでやってます。これは本当に非常に画面も綺麗だし、ようやくこれでね、フルデジタルやってもいいかなっていう気持ちになったね。その前もね、2台ぐらいね、液晶タブレット持ってたんだけど、まあ、画面がちょっとちっちゃいやつ使ってたりとか、解像度低いやつ使ってたりとか、そういう感じだったんで、よし、やろう。結構黙っちゃうと思うけど、でね、いきなり全然全く人気のないキャラから描くけど、ブラシがね、ちょっと先にね、説明しておくとね、漫画っていうのは最終的に白黒の、完全に白黒のデータで出すことになることが多いから、特にデジタルだったら、ウェブ漫画とかだったら関係ないんだけど、雑誌のデータっていうのは基本的に完全に白黒にしてくれって言われるから、基本線っていうのはね、こういうね、もう完全にガタガタの線を使うことが、まあ絶対最終的にはこの状態にしなきゃいけないんだけど、フォトショップはね、こういう線を描くのはね、非常に不向きで、で、だから、俺の場合は、一回、こういう、ちょっとわかるかな、ちょっとぼやけてんだよね。ちょっとぼやけてる線を、で、基本的には描いていって、で、これだと、入り抜きも、まあ、つけやすいし、ちょっとこのガタガタするように設定してあるから、絵のムラみたいなものも、表現することができる。で、これを最終的に、2回超過。あ、間違った。2回超過して、最終的にデータとして出せば、まあ、多分問題ないだろうということで、これのブラシを使ってやっていきます。じゃあ、描いていくね。まあ、あとね、アナログとデジタルの違いはね、その拡大率がね、このいくらでも拡大できちゃうから、どれぐらいの倍率で書いていくべきなのかっていうものが最初みんなつかめないんじゃないかなって思うんだけど、
できればね、まあ、過去にやった原稿を横に置いて、だいたいこれぐらいの太さで書いてたよっていうのが、わかるようにしとくのがベターかなと思うんだけど。髪の毛の色は変えてないよ。昨日ようやくお風呂に入ったんで、多分色が抜けたんでしょう。ちなみにね、本当にこれはちゃんとした原稿をやるのはね、まだ俺2ページ目だからね、まだね、こういう手順でやっていくみたいなさ、まだね、でききってないからね、ちょっと行ったり来たりするかもしれないけど、まあ、今までのアナログ原稿となるべく同じような手順でやっていこうかなとは思ってるんだけど、ちなみにね、理想としてはね、今日はせめてね、このページぐらいはね、終わらせたい。最後のところまでね。でも、ペン入れの部分が今までアナログだったってだけで、その後の仕上げの部分っていうのは別に、今までもデジタルだったから、そっからはね、いつも通りの作業ってことになると思うんだけど、シャシャって音はね、多分タブレットの擦れる音だね。あ、ちなみにね、なんかネタバレみたいなことを心配してる人いたけど、まあこれから出る原稿だからね、ネタバレっちゃネタバレなんだけど、別に大して重要なシーンじゃないから、別にそんなに気にしなくていいと思う。
ちなみにね、このページはね、大変さレベルで言ったらね、全然大したことないタイプのページだから、まあ、今までのアナログでペン入れした時で言うと、1、2時間、まあ、これでも1、2時間ぐらいかかるんだけど、まあ、1、2時間ぐらいかな、みたいな、ページだと思うんだけど、まあ、それはね、普通に休まずに書き続ければ、それぐらいの時間でっていうことなんで、もう俺は完全に怠け癖がついちゃってるから、ただね、やっぱね、デジタルだからね、最悪ね、こうやって、いくらでも調整できるっていうのが便利だし、まあ、これあんまり、神経質になりすぎると、本当に、ずっと調整することになっちゃうなって気もするから、気をつけないといけないなとも思うんだけど。あとね、今日はね、別に、どれぐらいの時間やるかってことは決めてないんだけど、まあ、このページは、せっかくで最後までやっちゃいたいよね。もしあまりにも早く終わるようだったら、次のページもやるけど、せっかくだったらね、このままね、ちょっとしたね、カラーのページとかもね、どういう風に、やってんのかっていうのを見てもらえるんだったらね、まとめて見てもらっちゃった方がいいのかなって気も。
朝までコースって、朝まではね、俺のね気力が持たないよ。なんか若干線太い気がするな。だからまあ線が、全体的に太くなっちゃうのはあんま良くないなとは思うんだけど、その結局線の良し悪しっていうのはその強弱だからね。強弱がついて細いとこと黒いところの、黒いところじゃない、細いとこと太いところの、そこの兼ね合いみたいなやつがうまくできるようになればいいなって思うんだけど、ちなみになんか俺のこの設定したブラシはね、本当はもっとね全力でやると結構太い線になるんだけど、あの俺が筆圧を結構固めに設定しているから、でその筆圧をね標準にしちゃうとね、急にすっごい柔らかくなっちゃって全然書きづらいみたいになっちゃったから、今硬い目に設定してるんだよね。こう言うとね、これはねもう書いてる人の判断だから俺が説明しないとスタッフに伝わんないんだけど、例えばこのシーンはね、 ここに窓があるからね、こっちからね光がね差し込む感じになることが多いんだけど、つうことは線っていうものはなんとなくこっち側を濃くして、こっち側ちょっと細くして白く飛んでるみたいにした方がなんかこっちから光が当たってる感じになるんでね。そういう、単純にアウトラインを境界線として引くだけじゃなくて、その光と影の表現するための線っていうことを考えながら描くと、絵っていうのはね、一気に良くなったりするんだよね。まあそれもね、最終的にね、じゃあいざ影を入れるかっていう段階になった時に、なんかやり始めてみたら結構逆方向になっちゃって全然むちゃくちゃだなっていう時ももちろんあるんだけども、まあ理想としてはね、そういうことになる。アナログで描くより現状めちゃくちゃ早いよね。なんせあのペンを持ち替えたりインクをティッシュで拭き取ったりとかそういう作業がないからね。それでね、これはねちょっともしねうちのスタッフが見てたらね、ぜひともねもう一度確認でね説明しておきたいことがあるんだけど、これね、コミスタを使わずにフォトショップを使った時のね、最大のデメリットなんだけど、
今のこういうぼやけた線で線を書いて、じゃあここをバケツで塗りつぶそうってなった時に、あのね、見てもらうとわかるんだけど、こういうふうにね、白いね、境界線が残っちゃうんだよね。ね、それはね、なんでかっていうとね、まあ、近づくとわかるんだけど、この、縁の部分に微妙なグレーがかかってるからなのね。で、これは別に俺が使ってるブラシだからというわけじゃなくて、他の例えば、一般的なブラシとかでも、まあこういう、これはもう俺が作ってさ、違うな。まあ結局ちょっと縁の部分がぼやけちゃうんだよね。で、そこを塗りつぶそうとすると、ああいうふうに縁ができちゃうから、まあそれを解消する方法っていうのはいろいろあるんだけども、まあこうやったところに、バケツじゃなくて一回、こういう感じで塗りたい部分を選択範囲で選択して、それで、選択範囲の中の選択範囲を変更の拡張で、よいしょ。で、今、拡張量2ピクセルって書いてあるから、まあ、これを、かけた上で塗りつぶし。で、塗りつぶしっていうのはシフト、シフト F5 かな？シフト5かな？どっちか。なんだけど、まあ、それで塗りつぶしちゃえば、俺の場合はちょっとシフトを押すのもめんどくさいから、ショートカット、アクションに入れてるんだけど、まあ、こういう感じで塗りつぶすと、まあ、だいぶ、ここら辺は、縁の部分がなくなると。で、一手間、明らかにめんどくさい手間を経てるんだけど、まあ、これで一応、このやり方で大丈夫かなって思うから、アクションで、選択範囲の拡張と塗りつぶしっていうのをセットにしたやつをアクションに入れとけば、選択範囲さえ、作っちゃえば、あとはワンクリックでいけるんでね。ぜひともそれを使ってほしいよ。まあ、あとこういう、線が開いちゃってる部分とかもね、Photoshop はね、これをね、勝手に計算してね、選択範囲、作ってくれないから、基本塞がなきゃいけないんだけど、まあ、そういう手間もあるけどね。うん。こうやって塗りつぶしてベタッと黒塗っちゃうとすごい本当に黒くなっちゃうから、理想はね、ほんとこれぐらいなんか塗り残しがあった方が自分的にはいいなって思うんだけど、みたいなやつもね、これもね、あんまり今やり方が決まってないから、俺はあんまり使わないようにしてるんだけど、これはめんどくさいから。今までだったら
筆ペン使って、こういう感じでツヤベタみたいのを入れて、あとはまあベタでっていう感じだったんだけど、デジタルだったらね、今までやらなかったこういう白く抜くってこともねしやすいからね、使いやすいかどうかはちょっと俺にはちょっとまだやりづらいなって感じがするんだけど、でね、とりあえずメインの線はだいたいこれでここら辺描き終わったから、でね、実際ねキャラクターを描いてるときにね、ここまではね、そんなに時間かかんない。むしろこっから、掛け編みとかね、影とかの斜線を入れていくのに、すごい時間がかかる。だけども、ちょっとこのブラシのサイズを変えて、でもしね、なんかこの掛け編み失敗そうだな、みたいなときは、レイヤー別に増やしても、いいと思うし、まあ俺はもうそのままやっちゃうけど、ね、あとはね、このね、掛け編みがね、実際の印刷でどれぐらい細かいのかっていうのは、やっぱこう実際印刷してみないとなかなかこう判断つかない感じもあるんだけど、俺の予想だとちょっと細かくなりすぎてる気がする。
ちょっとこの先輩が読んでる雑誌の中身を作りたいんだけど、こういうのはまあ大体適当でいいと思うんだよね。実際単行本やったらもうここら辺ほとんど見えないから、まあなんか雑誌の中身風素材みたいなやつがあったらもうそれそのまま使っちゃってもいいと思うし、
ゆかちゃん、見てる？よし、ここら辺はこんな感じで大丈夫そうだな。早いかもしれない。いつもよりも若干、まんべんの時に紹介してた自作の手書きトーンはね、使ってるけど、それだけ使うっていう感じじゃなくて、もうそれをアクションに入れて一発で出るようにしたりしてるから、ちょっとやり方は変わってるかもしれないな。掛け編みのね、素材とか未だによく使ってるんだけど、じゃあちょっとここの一番下のコマのキャラクターを描くんだけど、このキャラクターはね、俺ね、すごい描くの難しくてね、ちょっとこうリファレンスを出しながらじゃないと。
Thank you.
よし、じゃあね、ちょうど1時間ぐらい経ったんで、ちょっと5分ぐらい休憩させてください。その間にね、なんかこう聞きたいことあったら書いといてもらえると、再開するときに答えられるものは答えるよ、という感じで、ちょっと5分休憩です。
はい、戻ってきました。ちょっと質問に答えてね。不愉快なアニメって言わないで。服のシワを描くコツ、これはね、俺もね、未だによく分かってないんだ。うまく描けてるかどうかはよくわからない。でもね、結局ね、人を、ちょっと音うるさいね。あのね、人をね、描くの、まあその服のシワの部分も含めて、あのね、手っ取り早く上手くなりたいんだったら、実際の人間の写真を撮って、それをもうなぞっちゃうのが一番早い。あんまりそのデッサン人形みたいなマネキンみたいなやつとか、CG のその人体ポーズみたいなやつは、まだちょっと実際の人間の方がもっと歪むから、あんまり当てになんないんだよね。だからなるべく人間の写真の方がいいと思う。で、プラス、その人間の形、云々以前に、その被写体をカメラでいうところの広角レンズで撮ったのか望遠レンズで撮ったのかで全然人の形って見え方が変わってくるから、だからそれも意識して描かないと、なんかだんだん変な、なんか動きの硬い人間の癖がついちゃうかもしれないから、まあ俺のおすすめは写真を撮ることって感じかな。あとは使ってるカメラとか、撮影してる時のいつもどんな感じなのか、写真加工について。そうだね、今日はね、全然この写真の加工の部分の説明がないから、なかなかこう実例出しづらいんだけども、でも使ってるカメラね、あの他の人コメントで言ってくれてたけど、ソニーのね RX100 なんとかみたいなやつを、未だにそれを使ってて、ただね、俺ね、ほんとね、よく壊すから、多分3、4代目とかなんだけど、なんかそれのね、それもね、バージョンによってね、毎年毎年新作が出てて、なんか年々高くなってるんだけど、別に前のバージョンのやつを買っても、俺的にはあんまりその使った感じの違いがわかんないから、多分今俺がメインで使ってるデジカメはね、4、5万のやつだと思う。それであまり困らないね。でもね、今まではね、デジカメ必須かなって思ってたけど、最近ね、ちょっと iPhone のカメラの性能が上がりすぎちゃって、まあちょっとした小物とかだったら見開きを、iPhone の写真1枚で処理しようっていうと、ちょっとノイズが出すぎちゃうかもしれないんだけど、ちょっとした小物とかね、1コマの背景ぐらいだったらね、iPhone の写真で大丈夫。紙の上と液タブの上で感覚違うと思いますけど、どうですか？まあ、全然違うね。全然違くて、多分人によっては、その、液タブの上に、なんか、カサカサした、多分その凹凸の多い、フィルターみたいなやつを貼って、で、ペン先もコットンみたいな素材のやつ、で、それでなんか鉛筆に近づけようみたいな感じにするのかもしれないけど、俺もそれ試してみたけど、そっちはそっちで今度は引っかかりがありすぎて、ちょっと辛いっていうんで、結局今俺はね、ペン先はね、もう標準のプラスチックみたいなやつ、でめちゃくちゃ滑るんだけど、まあ、逆に言うとね、力いらないからこれでいいのかなっていう気がするね。影や陰影の付け方を、ここはこうなん、こうだなとか、どんな具合でされてる、どんな具合でされてるか聞きたいです。それはね、ちょっとこれから影も塗っていくから、まあ、そこで説明しようかなと思うんだけど、これはね、本当にね、人によって全然解釈が違うから、で、俺も別にその完璧な影を描いてるわけじゃなくて、結構便宜的に見栄え
重視でやってるところもあるから、うん、って感じですね。あとね、音楽のタイトルを教えてくださいって、配信に使える音楽っていうものはね、準備するのはめんどくさかったからね、これはね、うちにあるシンセサイザーが今生演奏で動いてます。見せよっか、カメラで。今俺の部屋が今どういう状態になってるかって。よいしょよいしょ、映るかな。これが今リアルタイムに動いてる。さっき休憩中にちょっとね、俺 いじったんだよ。大丈夫かな。よいしょ。あとは、デジタルやろうと思うとどんな機材がおすすめ？どんな機材がおすすめ？とりあえずパソコンと液晶タブレットがあれば、まああとその絵を描くソフト、まあ俺はフォトショップだけど、漫画を描きたいんだったらね、クリップスタジオも圧倒的に、俺使ったことないんだけど、ほとんどおすすめするよ。あ、多分漫画に描きやすいように調整されてるんでしょう。描く時の体の姿勢について気をつけてること、これがね、ほんと漫画家ってみんなそれぞれ、肩が痛いとかね、腰が痛いとかね言うけどね、俺全くないんだね。でね、姿勢がいいかっていうと絶対良くないんだよ。猫背だしね。だから、まあ、昔、本当になんか、勉強机みたいなのを使ってた時は、安い椅子使ってて、その時はね、めちゃくちゃ腰痛かったし、なんだったらその前こたつで書いてたからね。その時と比べると全然いい椅子なんだけど、で、今俺が使ってるのがアーロンチェアってやつで、その前に使ってたのはコンテスタってやつで、まあ、どっちも10万超える椅子なんだけど、まあ、俺、もうこの20年ぐらいほぼ椅子の上にね、座った状態だからね。まあ、いいものを買っといていいと思うんだけど、逆に俺はもうこの椅子にね、体が、の形が最適化されちゃってるからね、もう全然疲れないね。首も痛くならない。ただ、不思議と姿勢は一緒なんだけど、液晶タブレットでやってると若干、なんかこう、肩が凝る感じするよね。今日はね、マイクラはもうしないよ。今日は仕事だよ。じゃあこれ最後の質問にしようかな。漫画を描く上であざとさとか意識しますか？あざとさってのは要するに、まあ言い換えると分かりやすさってことでしょ。で、分かりやすさってのは必須だからね。だから俺はあんまりやらないけど、じゃあ例えばね、パンチラがバンバン出てくるっていうのもあざとさなんだけども、まあ分かりやすさにもつながるじゃない。つまりその漫画っていうのがどういう読者を想定していて、どういう楽しみ方をしてくれっていうのが、まあそういう表現が多かったら読みたい人は読むし、逆に言うとこれは自分に向けられてないなっていうのもね、分かるしね。だからそういうあざとさっていうのは必要だよ、絶対に。アナログ線画をデジタルに取り込む機材、それはね、まあもちろんスキャナーなんだけども、俺が使っているのは、てかまあ今後もう使う機会なくなりそうだけど、エプソンの、エプソンのなんか1万 G みたいなやつ、もう10年以上前に買ったやつだから、まだ、多分出てるとまだ買えると思うんだけど、でもあれめちゃくちゃ高いんだよね。なんか20万ぐらいした気がするわ。だから、そのあんまりまだお金に余裕のないね、スタッフ、新人のね、前からしないって、今日は。新人の子とかは、
なんかもうちょっと安い、あんま聞いたことないメーカーのものも買ってたけど、でもこの間ね、誰だっけ言ってたの、ゆかちゃんだっけ、複合機で、その、しかもその漫画の原稿って B4 っていうのは中途半端なサイズだから、結果、A3 っていうすごいでかい紙をスキャンできるスキャナーにせざるを得ないんだけども、なんかそれは複合機で今くっついてるらしくて、複合機は安いんだって。部屋の香りってこだわりあるか、こだわりも何もクソタバコ臭いよ。本当にね、タバコ吸わない人には悪いなって思ってるんだけど。よし、そしたらね、じゃあ、あとね、誠のこの T シャツが、これね、黒なんだよね。で、この連載にしてから、そのベタを完全にベタで塗り切るってことをちょっとやめてて、部分的に掛け編みっていうか、斜線をね、入れるっていうふうにしてるんだけど、ちょっと超地味な作業だけど、それをやります。
じゃあこれでとりあえずのペン入れはだいたい終わった感じがするから、これを、最初の方に説明したように、二階調化をするんだけども、二階調化っつうのは、色調補正っていうイメージ、色調補正の中にある二階調化っていうのを、押せば、こういう感じで、完全に、白と黒になるんだけども、これがね、これがフォトショップの特性なんだか、ペイントソフト全部そうなんだか、ちょっと俺知らないんだけども、パッと見の見かけで、今白と黒しかないかもしれないけども、プラス透明部分っていうのが、こういう、ペイントソフトにはあって、このね、なんていうの、この市松模様、白とグレーの市松模様の部分が透明で、普通に空のレイヤーを増やしたところで、こういうものを描くと、要するにね、これ周りの部分が透明の状態で、ここに黒い線があって、他の部分は透明なんだよね。だからこれは、どういうことかっていうと、こうやって絵の上に乗っけていっても、こうやって、なんていうかな、こう、フィルムを重ねたみたいな感じで、上に乗っけることができるんだけど、逆に言うと、ここに、じゃあ、白を塗ったとしたら、どういう状態になるかっていうと、こういう状態になるのね。なんとなく分かってもらえると思うんだけど、で、これでね、一つ気をつけてほしいのが、俺は今自分のスタッフに向かって喋ってるよ。さっきの二階調化ってものはね、その、透明の部分には効かないようになってるんだね。なんでか知らないけど。だから、こうやって書いたときに、さっきの二階調化をすると、終わっちゃった。ごめんね。はい。これね、見てわかるんだけど、この隣接してる部分に色があれば、こうやって二階調化っていう風になるんだけど、透明部分になってるときは、これ二階調化がかからないんだね。で、他にも、俺がよく使うフィルターで、例えばね、水晶っていう、絵をガタガタにするフィルターがあるんだけど、これも、これ見るとわかるんだけど、この隣接してる部分にはフィルターかかるんだけど、透明化で周りが透明の部分にはフィルターがかからないっていう仕様になってるんだよね。だからそれをちゃんと考えておかないと、二回超過したつもりが実は二回超過されてなくて、みたいなことが起こるんだよね。で、それがね、パッと見でわからないから、みんなね、そういう仕組みなんだっていうね、自覚を持って、書かないと、で、最終的にみんなが書いたデータを俺が最終的に処理したりするときに、なんか部分的に消しゴムで消した透明部分っていうのと白い部分混在してて、なんか選択範囲がうまく取れないとか、そういうことが起こるんだよね。だから、基本絵を描くときは、まず、レイヤーを増やして、で、コマンド A で全体を選択して、白で全部を塗りつぶす。で、これを、乗算にして、そこに書いていく。っていう方法にすれば、基本的にも透明部分がない状態で作業を進められるから、ぜひともそうしてほしい。で、こうやって線書いた時も、これを修正するときは、あまり消しゴム、これ消しゴムを使った時点でここが透明部分になるから、そうじゃなくて、基本は同じブラシで、色を白にして、こう消す。っていう方法を取ると、透明部分はいつまで経ってもできない。あ、富田くん見てる？これね、超重要だからね。で、ショートカットを教えますと、多分今のバージョンでも合ってると思うんだけど、キーボードの D を押すと、強制的にパレットが黒になるのね。で、反対色が白になるのね。合ってるよね。D ね。そう。で、X を押すと、このね、左側にある、これ見えないかな？左側にある、
ツールバーの中にある、この描画色と背景色が黒白に強制されるから、でこれを X を押すと入れ替わるの。だからこれを常に X ボタンで書く消すっていうのを切り替えていくとだいぶ早くなると思う。ということをね言いたかった。これをね俺いろんな人に説明するのがもうとにかく面倒くさくてね。 OK、 じゃあこっから仕上げの作業を始めるけど、じゃあまずはこの感じだと、うちの場合はまずこの状態になったら必要な塗る予定の色の部分を塗り分けていってもらうんだけれども、で事前にここに仮塗りっていうレイヤーがあって、じゃあ例えば角出のこのなんか短パンみたいなやつを塗るんだったら適当にとりあえず何でもいいんだけど、ちょっと待って、まず二階調和だね、線画を二階調和ね。でちょっと一応グレーのやつもレイヤー残しておいて非表示にして、で二階調和するとこういう感じで引いてみると、まああんまり印象変わんないかな。ここら辺の斜線もねちょうどいい感じにかすれてるからあんまり今までと変わんないかもしれない。で、この状態になって、で、こっからは、仮塗りはね、どんどんバケツとかでも塗っていくから、あくまで仮の塗りだから、今まで使ってたブラシじゃなくて、普通に鉛筆ブラシ使っちゃって構わないから、俺がいつも使ってる、このなんか完全な真四角形の、鉛筆ブラシがあるから、じゃあ、とりあえず角で、ほとんど、下半身出てこないけど、まあ、適当に今グレー30にしたけど、まあ、こうやって塗って、今バケツで塗ったけど、あとは先輩のここら辺、でフォトショップはその線が途切れてるところをがあると、そこからバケツの塗りがはみ出していっちゃうから、まあこうやってパッと見た時に気づいたら塞いでおけば、バケツでほぼほぼ一発で塗っていけるはず。まあ、これはね見つからない時は全然見つからないんだけど、まあこうやって塗っていくと。でまあ基本はバケツで塗っちゃって構わないんだけど、これをね線画の部分を取っ払ってみると、こういう感じで、線画の部分は抜けてたりするんだよね。で、これはね、まあ、最悪塗ってなくてもいいんだけど、まあ、できれば塗っといた方が安全。だからこういうところは、まあ、大雑把に選択範囲で囲っておいて、塗りつぶししておけば、まあ、こういう感じになるから。まあ、ただ、絶対ではない。で、先輩の服に関しては、あとはここ塗れば OK。 でこのページは最初説明したみたいに、事前に前使った背景の使い回すことになっていて、で、まあ、もう事前に入ってるんだけど、まあ、もしかしたらなんか何かが事情でこの絵が壊れちゃう可能性があるから、まあ一応この一番下に入ってるグループの中に入ってる背景は残しておきたいから、まあこの使う背景を一回レイヤーで複製して、どうしようかな、ここら辺に置いとこうか。で、その俺がネームを作るときに、もう吹き出しとかコマの外の部分みたいなやつは無視して、
配置してるから、これを切り取っていかなきゃいけないんだけど、プラスそのまあ人物にもかかっちゃってるからね。だからこういう時に一番手っ取り早くて後々修正も可能なのは、さっきの仮塗りでもいいし他のとこでもいいんだけど、とりあえず背景の部分をなんか一色で塗っちゃうっていうのは一番簡単かもしれない。あとは、この手前のこれ何なんだろうって感じがしたと思うんだけど、これは、この誠っていうキャラクターの横に大場くんっていうのがいて、大場くんの T シャツも後で柄を貼り付けるから、何かしら選択範囲の使う塗り分けが欲しいから、まあ、これも適当に他のグレーとダブらないような色で、塗っておくね。かな。で、これで、外側、キャラ以外の部分が簡単に選択できるようになったから、これでさっきの背景のレイヤーに、マスクかけるとこういう感じで他の部分は切り取られる状態になると。でもうマスクの位置は、固定だけど、背景の位置は背景の位置はあれ動かしても大丈夫なんで、こうね。それでも人物はずっと干渉しないように残ったままだから。で
ちょっと塗り分けのレイヤーが見づらいから一回消すけど、まあこういう感じになると。で、これはもう完全にうちのやり方なんだけど、このマスクに、マスクっていうのは今、こういう状態になってるんだけど、この顔の周りの部分を、マスクで、こうやって、結構こう、くっきりした感じでいいから、こう、一段階こう、切り抜いといてほしいんだよね。で、こうしないと、ものすごいキャラクターが背景に埋もれちゃうから。で、この方法って、まあ、キャラクターの線画の部分を選択範囲にして、拡張して、で、そこをマスクで塗りつぶしにしてもいいんだけど、そうするとね、すごい均一な、幅でね、その切り抜かれちゃうから、ちょっとそれがね、気持ち悪いんだよね、見た目的に。だから、なるべくここは手作業で、多少こう、ムラがあってもいいっていうか、むしろそのムラを作ってほしいから、こういう感じで、アバウトに切り抜いていってもらえると、いいかな。昔はね、これ綺麗に切り抜かないで白いブラシとかでぼかしたりしてたんだけど、そうするとね、すごいデジタル感が出てきちゃうから。で、まあうちの場合は今こういうやり方してて、で大体頭の周りで、別にこうどうしても目立たせたい場合は体の周りとかも切り抜いていいのかもしれないけど、まあそれはこの場合いらないかな。でこういうね、髪の毛とかがね、こう混ざっちゃってる時とかもね、どこをどう白く抜けばいいんだみたいな感じもあるんだけど、まあそこは状況を見て、なんか後ろの背景が割と白っぽい感じだったらね、やらなくてもいいしね。とにかく目立たせたいところは、周りを一段階マスクでくり抜いておくことで、そこにキャラがいるってことが強調されるから。特にね、例えばね、こういう部分とかね、こういう部分ね、これ実際背景黒にしちゃうところも完全に混ざっちゃうから、まあこういうところはこういう風にしといてあげた方がいいかなと思う。あとはね、ここら辺とかはね、この誠っていうキャラクターがそもそも髪の毛が白いから、その背景の後ろが黒くても、まあそんなに切り抜く必要あんまりないっていう気もするんだけど、うん、このケースは別にこのままではいいかな。うん、 OK。 ほんで、じゃあこれで、で塗り分けが終わり、でグレーを塗っていくんだけど、仮塗りの色を選択して、で、今仮塗りされてたものを、近似色を選択っていうのがあって、それね、ショートカットあったかな、なんか俺は自分でショートカットを設定したような気がするんだけど、俺よく使うからね。でこれを、とりあえず塗り分けしてる同じ色を選択して、でグレートーンっていうところに色を塗っていくんだけど、これはね、イラストの時とかはここで、ようやく色を塗る用のブラシっていうのを使うようになるんだけど、これはまあこんな感じでちょっとこう塗りムラが出るブラシみたいなのがあるんだけど、ただこれはね、漫画だからね、正直ね、別にここは塗る必要ないかな。なんだったら仮塗りのデータをそのまま塗りのデータとして使っちゃってもいいような気がするんだけど、まあとりあえずじゃあここは普通に 20% ベタ塗りにしておく。で、
で、ちょっとね、この先輩のこのシャツのここのグレーの部分をちょっとただのベタ塗りだとなんかのっぺりした印象になっちゃうから、でこれはあまりうちのスタッフにやらせることはないとは思うんだけど、とりあえずじゃあここと先輩の服の部分を選択して、このカラーハーフトーンっていうフィルターがあるんだけど、でこれを最大半径っていうのを 10ピクセルぐらいかな、10ピクセルにするとこういう感じで、あ、ここら辺選択抜けてたね。こういう感じで、ドット化できるんだけども、これをね12ぐらいにすると結構大きめの点になるのかな、全体引いてみた時に。でこれもね、このまま使うとちょっと均一すぎて気持ちが悪いから、これにね今ちょっと分かりづらいかな、グレーをカラーハーフトーンにして、でさらにちょっといろんなノイズ系のフィルターをかけるとこういう感じで、点々がガタガタになるのね。で俺これ自分でアクション設定したやつだからちょっと随分昔すぎて覚えてないんだけど、水晶かけてダスト&スクラッチかけて2回超過っていう順番を減るとこういう感じで、わざとガタガタのスクリーントーンみたいなものを再現できるのね。でこれがな、今時わざわざこういうガタガタしたトーンを見る機会じゃないと思うんだけども、まあ例えで言うならば、昔の貸し本漫画を再出版するときに無理やりその単行本をスキャンして出版したときのトーンの粗さみたいなものね、みたいなものを再現できると俺は思ってるんだけど、でさっきのアクションを何か、かければかけるほどこのドットは荒れていくんだけど、あんまりやりすぎると本当に最終的にこれなくなっちゃうから、まあ適度なところで、ここら辺で止めとくけど、でまあこういうのを、今の、網点をガタガタにするっていうのも、まあ、他にもね、例えばなんだろうな、じゃあここら辺の背景の地面の部分を少しこう薄い網点というか汚れみたいなものが欲しいなってなった時とかは、じゃあ例えばここのフローリングの部分を選択して、で、グレーの 10% で塗りつぶしして、でさっきのカラーハーフトーンを、これも12でいいかな、12でかけて、でこれをノイズをどんどんかけていくとこういう感じで、あまり均一じゃないこういうノイズみたいなものが乗るのね。でちょっとこの縁の部分が粗いなって感じがしたら、まあそれはもう白の鉛筆とかで削っちゃえば、まあ、これでちょっとこう昔風の漫画の絵みたいなやつも、雰囲気を出すことができるかなと。で、まあじゃあグレーに関してはまあこれぐらい。本当はね、ページによってはもうめちゃくちゃあっちこっち塗りまくるっていう時もあるんだけど。じゃあこっから影を塗っていくけど、まあ影の塗り方も、その時々で変わっていくんだけど、まあ今、俺のこの漫画のやり方は、今まで頑張って影のトーンは使わないようにしてたんだけど、一巻前から、もうそこはもうやめて、普段のイラストと同じような塗り方をしようっていう風になっていて、だからね、ブラシを使って結構こう均一に 10%、20% じゃなくて、すごいムラのある影っていうのを、塗るようにしているんで、ただそれでも全部をブラシで塗っちゃうともうこまごました作業になっちゃうから、とりあえず最初は大雑把に影っぽい部分は塗っ
って言っちゃっていいと思うんだよね。それこそ別に鉛筆とかで塗らなくても、もう選択範囲でこうやってガーッと選択しちゃって、塗りつぶしていっちゃって、うん、こういう感じでいいと思う。最初はね、もう大雑把に。で、このシーンはね、一番ね、表現が難しいね、明け方っていうね、絶妙な時間帯のシーンなんだけど、明け方はね、すごい難しいんだよね。で、まあ一応今、パッと見、これ、このコマで言うと、この先輩の頭の後ろから光が差し込んでるってことにしようかなと思っていて、なんだけど、この後ろ側に窓があるから、で窓から差し込んでる光っていうものは、まあ大体ここら辺に落ちるはずだから、ここら辺ちょっと事前に白く飛ばしておいて、うん、って感じかな。で、この先輩がここにいるついて、後ろから光が差してるということは、まあここら辺に先輩の影があってもいいかもしれない。まあ、この辺はね、まあ、別にもう全然正確性関係ないから、まあ、なんか、ここら辺塗っておきたいなっていうところがあったら塗っちゃっていいかなとは思うんだけど。それでね、このね、4コマ目か。4コマ目はね、上のコマと違って、この、今度屋外になってくるから、これね、光の方向とかあんまり今設定してないから、どっちからでもいいんだけど、
朝っぽさを出すには結局影が深くついてるっていうのが一番やりやすいから、そう考えると俺の癖だけど、今この絵で言うと左方向から影が来てる、で誠のこっち側に影がつくっていう感じになっちゃうかな。いやだから本当にね、朝焼けってのは難しい。だからあとね 2,3 ページ後にね、空がね出てくるからね、もう空の雲の感じで朝なんだなってことをね分かってもらうしかない。ちなみにこの直前のページでもね、なんか夏の朝に虫が鳴いてる、そのなんか虫の鳴き声みたいなのがあるから、まあそこで一応朝なんですよみたいなことは念押しはしてあるんだけど、まあ真っ昼間っていうふうに言っちゃうと真っ昼間にも見えるんだよね。それがすごい難しい。だからね、これのね、1話前っていうか、今もう単行本で出てる分なんだけど、でそのシーンの続きだから、そのシーンはね、もうちょっとこう、全部をね、トーンかけちゃうことでね、無理やり朝焼け風にしてたんだけど、ここね、このページでも分かりたいかもしれないけど、まあ後ろにねこれ空見えてるしみたいな感じで、まあこんな感じを目指して、まあ、とにかくね漫画でね時間の変化をね表すのはね非常に絵で描くのは難しいんだよね。またやっぱこのデジタルに変えたことによってかなりやりやすくなる部分っていうのもあると思うんだけど、そうだから例えばまあ本当に影の付け方っていうのはねいろいろ表現することができるんだけど、例えば昼間で真夏だったら絶対こう太陽が真上から来るわけだから、影は人物の真下に落ちるんでね、ですごい色が濃くなるでしょ大体。だからそういう風にすると夏っぽく見えるし、逆にあんまり影入れないとね冬っぽくなるしね、まあ、そこら辺は、まあ、現実に見たままやれば大体そういう風に見えるようになる。夕方と朝焼けっていうのはその太陽の位置が低いから影をすっごい伸ばしてやればまあ、それっぽく見えるよねっていうね。よし。で、ちょっとこっち見てないな。で、これがね、たまに俺がやるね、やつなんだけどね。要するに、今、今俺が白く塗ってるところまではこれ一体何の光かっていうと、後ろの窓から入ってる来てる光なんだよね。でこの光があって、でここに門出のこの影が伸びてて、でここら辺まで届いてるっていうことは、門出のこっから上のあたりはもう全部影になるはずなんでね。だから結局なんか背景と混ざっちゃう感じはあるんだけど、俺は合わせたいからそうするね。こうなる。つまりその足元の部分まで、窓からの光が差し込んでるっていうふうに考えるのは自然だと思うんだよね。まあそれでもかなり便宜的に、まあ、やってはいるんだけど、うん、OK で、こっからがね、この寄ってもらうと分かるんだけど、これまだまだちょっとここら辺がね
ギザギザしてたりねするからね、プラス今 20% に塗ってたから、理想は一番薄い灰色っていうのはグレー 10% ぐらいが、まあ一番漫画の原稿っていうかその印刷の時に、まあ薄いトーンに近いということにされてるから、それに近づけていきたいんだけど、とりあえず今 20% に塗った部分全部選択して、でブラシを 10% に変えて、まあ、適当なぼやっとしたブラシで、多分ねこれはねちょっと画面上じゃちょっとわからないかもしれないけど、まあ微妙に薄くしていく、まあ、濃くてもいいかなっていう部分は 20% にしててもいいし、なんだったらここでね 30% に変えて、四隅の部分暗くしたいからちょっとここ暗くしようとかしても全然いいと思うんだけど、まあ、なるべくでも 10% にしておくのがいいと思うね、特別な理由がない限り。本当に夕焼けとか、夕焼けの影がなんかすごい濃い時とか、さっき言ったその真夏のね時とかは、まあ 20% 30% にしてもいいけど、あんまりやりすぎると雑誌の印刷で潰れちゃったりするから、昔からの習わしでね、なんか 10% ぐらいにしとけっていうのがあるね。それでこの後に俺が使うのはこういう種類のブラシだね。これでブラシを白に持ち替えて、白にして、ここら辺のこの縁の部分を、これ見えるかな、縁の部分をちょっとだけこういうなんか段階的に、まあグラデーションというかねみたいになるようにしていくんだけど、まああんまりここは几帳面にならないで、引いた画面でそれっぽく見えてれば、なんか多分モニターだとちょっと見づらいかもしれない、これは。影はとりあえずこれでいいかな。ちょっと俺吹き出しの先っちょを描くの忘れてた。で、ここまでいったら、素材を貼らないといけないから、ちょっと素材を探すけど、とにかくこのね、素材の数がね、
膨大でね、パッと出てこない時もあるんだけど、これが、誠の T シャツの前にある前側の素材で、まあなるべくもうどんどんレイヤーは合成していっちゃうけど、して2回超か。素材はね、どうしても拡大縮小するから、完全に2回超化されない、されてない状態のことが多いから、最終的には必ず2回超化することをちょっと心がけて。で、大場くんの、こういうランダムな模様は服に変形してぴったり合わせなくてもあんまり気にならないから、大体そのままでもいいかなっていう時もあるんだけど、まあ場合によってはこうやって傾けたりとか、あとはもっとぴったり合わせたいっていう時は、フォトショップで言うと、パペットワープっていう機能があるから、それはまあ見ての通りなんだけど、こうやってピンを打って打ちながらそこをこうやっていじっていくと、まあそのこのなんか三角形の形の変形に沿って、元の画像も歪んでいくから、まあ、こういうことをで合わせていってもいいかなとは思う。でここに素材を配置して、で仮塗りで、この大場くんの T シャツも塗ってあるから、それを選択範囲に使って、選択範囲を今反転して、で素材をカットしちゃえばこういう感じで切り抜けるから、でこれも最終的に2回超過しなきゃいけないんだけど、2回超過すると今こういう感じになる。でこれ引いた時に見るとね、ちょっとね線がね綺麗に出すぎちゃってたりするっていうこともあるんでね。でこういう時に、おすすめなのが、そのノイズ系のフィルターで、例えば、シフトと、あ、じゃあこれ俺のアクションだ。水晶っていうのを、入れると、ちょっと派手にやるけど、セルの大きさってやつを上げていくと、こういう感じで荒れるのね。で、これを2回超過すると、まあ、こういう感じになるから、少しじゃないな。だいぶガッサガサだけど、こういう感じになって。で、これがちょっとガサガサすぎるんだったら、今度は、ダスト&スクラッチっていうのをかけると、どういうことになるかっていうと、まあ、こういうちょっとさ、今までガタガタしたやつがちょっとぼやける感じなんで、ぼやけるっていうか甘くなるって感じかな。で、ここら辺のやつを使っていくと、あまり精密に2回超過されないで、素材を、2回超過できる。今は、水晶かけないで、ダスト&スクラッチだけかけて、これを2回超過すると、ちょっとこう、ディティールが飛んだ感じでね、2回超過されるの。うん。で、俺は割とこれが使いやすくて、よく使うことが多いかな。うん。OK。うん。で、ここまで切って、
ったら、じゃあ今度は、このページはあんまりもうこれ以上やんなくてもいいかなって気もするんだけど、掛け編みを少し追加したいから、掛け編み、うん、これかな、これとか、あとはとりあえずこれで大丈夫かな。いろんなパターンの掛け編みが手持ちにあるんだけれども、例えばね、こういう掛け編みとかね。で、今ちょっと俺が使いたいのは、ちょっとここら辺のこの扇型の掛け編みみたいなやつを、この右上のコマのちょっと上のあたり、上っていうかこの、なんだ、こうなんていうんだっけ、カモイかなのあたりがちょっと寂しいなっていう気もするから、ここに、こういう感じで、あんまりこれね、縮小しすぎるとね、細かくなりすぎちゃうから、まあ、あまりやりすぎないように手加減して、まあ、良き角度で、ここら辺にちょっと入れてもらって、でこれも最終的には絶対2回調か。うん。で、適宜、絵じゃない、掛け編みを、不要な部分はカットして、とかね、まあこういう感じ、うん。あとは、まあ、別にやんなくてもいいけど、ちょっとせっかくだから、じゃああと例えばここら辺、このコマの、まあ、俺の癖だけどね、絶対この四隅の方を濃くしたいっていうのがどうしても癖であるから、ここら辺にちょっと入れて。外調化して、うん、まあこういう感じのやつをちょっと定期的に入れたいところに入れていって、まあ、ディティールも増しつつっていう感じかな。うん、もしねこれ削りたいんだったらね、まあ、普通に鉛筆ツールとかに持ち替えて白で削っていってもいいしね。この辺はいろいろバランスを取りながら、うん、でもねこれ別にね、で手でどうしても描きたいっつんだったら手で描いてももちろんいいわけで、例えばちょっとここら辺なんかもうちょっとどんよりさせたいなみたいなふうに思ったら、まあ、ここら辺こういうふうに描いちゃって、別にそのすでに出来上がってる背景にねもうそのまま使わなきゃいけないっていう理由がないわけだから、あそこにさらに書き足してもいいし、逆に言うと消しちゃってもいいわけだからね。で最後に2回調かと、うん、うん、という感じで、あとはまあこのページはもうあんまりこれ以上いじんなくてもいいかなと思うんだけど、じゃ例えばこう例えばここの窓から、光が入り込んでるみたいなやつをやりたいときは、ここをね、少し白く消したりとか、これだけでもね、だいぶ違うし、まあ、場合によってはこれに、ちょっとうまくいくかわかんないけど、まあ、こういうふうにね、こういう感じの光を入れるみたいな手もあるんだけど、ちょっとこれ大げさだから、ここではやらない。まあ、他にも普通にこのブラシとかで、ここら辺を白くぼかすっていう手もあるんだけど、これはちょっとね、この後に説明するけど、最終的に原稿を、網点っていうそのスクリーントーン的なものに全部を変換しなきゃいけないから、その時にね、今までの、60線って言われる、網点の大きさで、こういうボケたものを変換しちゃうと、
すごい見栄えが良くなかったんだよね。でも一応決まりとして60線でやれっていう雰囲気があったんだけど、でちなみに60線っていうのは1インチの中に丸点が何個あるかっていうことを表してるんだけど、で俺は今1インチ80個点がある80線っていうので変換していて、そうすると点が細かくなるから、こういうぼかしみたいなものもそんなにダサくならないというか、プラスギリギリ雑誌で印刷できるっぽいみたいなね。ちょっと少年誌とかの紙質だとわからないんだけど、まあそういうのもあったりするから、まあ最終的な掲載媒体の紙質と、そこら辺の兼ね合いも考えて、こういうぼかし系はね、特にね、気をつけてもらえたらなとは思うんだけど、ウェブ系に関しては全く気にする必要ない。グレーだからね、あれはそもそもね。うん。OK。で、ここまで来たら、最後の仕上げで、最後に、あれ？ないな。最後にね、ダメ押しのね、フィルターみたいなやつを、最後の最後にかけるんだけど、ちょっとそのフィルターっていうかね、ただレイヤー重ねてるだけなんだけど、ちょっとこっちにコピーして持ってくけど、一体何かっていうとね、こういうね、ノイズっていうかね、これ、もともと何かっていうと、俺が原稿にこぼした醤油のシミなんだけど、それをスキャンしたやつなんだけど、これを、焼き込みカラーで重ねて、俺の場合は不透明度を 20% くらいまで下げるのかな。で、これはね、ほぼ肉眼ではわからないとは思うんだけど、実はね、微妙にね、色がね、グレーのね、にムラができるんだよ。すごいこう、不透明度を上げるとわかるんだけど、あ、ここら辺わかりやすいかな。これね、こういうノイズです。こういうノイズをめちゃくちゃ薄く入れてるんだよね。これを一番最後に入れると。そっか。あとは、あれだ。集中線が、この3コマ目には集中線を使うつもりだったから、これも、ちなみに俺はね、集中線はね、もう、だいぶ前に作ったやつをね、もう一生使い回す勢いで、やってるからね。これを、単純にここに、乗っけちゃえばいいんですよ。で、最後に2回超過。でね、なんかこう、集中線太すぎるなと思ったら、この2回超過の時にこの敷地っていうのやつをいじれば多少、太さ変わるから、まあ、ここら辺でも調整しつつ、で、最後に吹き出しの
ここの部分に、これ最近俺がよくやるようになってたんだけど、吹き出しにこういうのを書いておくと、なんか叫んでる風に見えるから最近多用してる。で、一応これが、グレースケールでの作業の、終わりで、これを最後の最後に、さっき言った、80線の、網点のデータに変えるだけども、これはね、多分クリップスタジオだと、多分それ漫画用だから多分簡単にできるようになってると思うんだけど、フォトショップだとね、若干説明がなんか難しいっていうか、俺も随分昔にやったっきりだから、どっから行くんだか忘れたけど、モードで、多分ね、モノクロ2階調で、やって、解像度入力600。俺のデータが今600になってて、出力600で OK で、で、種類ってやつを、ハーフトーンスクリーン。だよね。ハーフトーンスクリーンにして、今ここに出てるんだけど、その設定が、線数が、これ60って書いてある。で、ここは80にすると80になる。で、まあ、とりあえずまず、一般的な60線でやってみるけど、で、その下のやつの角度は45度。で、網点形状っていうのは円ね。で、OK にすると、こういう感じで、今までグレーで塗ってたところが網点に変換されるの。で、これが、60線で、書かれた、変換されたデータで、で、今一回戻したけれども、ちょっとこれがね、60線で変換されたやつね。ちょっとわかりやすくここに置いておくね。で、これを、もし、80線にするとどうなるかっていうと、ここを80ね。80に変えると、拡大してもらうと分かるんだけど、微妙にね、点の間隔が分かるね。うん、違うんですよ。で、これ引いてみると、まあここまで寄っちゃうともう点は点だからさ、点なんだけども、引いてみた時のさっきの色ムラみたいなやつが80線だと表現できるんだよね。印刷にも出るし、単行本でも大丈夫だったんだよね。だから俺は今こっちを採用してるけど、おすすめはしない。これが本当にやっていいことなのかどうか、ちょっと俺分かってないのよ。だから印刷はできてるっぽい。という感じなんで、じゃあこれを、最終的に、ちょっとアクションに登録してあるやつで、80線に変換して、これで完成。っていう感じだね。ただね、一応ね、その、後々、完全に網点に変えちゃうと、もう修正不能になるから、まあ、データ的には、このグレーの変換する一歩手前のやつをマスターとして残しておいて、で、網点に変えたものを提出用のデータとして、その担当者にデータで渡すっていう流れになるかな。ちょっと別名で保存しとくけど、これは後でやっとこう。という感じで一通り終わりです。どれぐらいやってた？1時間半ぐらいやってた。休憩終わってから8時から始めて2時間半か。
まあ、2時間半で1ページが終わるんだったら、だいぶいいよねとは思う。今まではね、そのアナログも別に早いっちゃ早いんだけども、その後スキャンしてゴミ取りして、なんかそういうもろもろの準備とかね。で、俺この席はデジタル用の席なんだけど、アナログはこっちの席なんだ。だからこのね、数十センチを移動するのも めんどくさいみたいな感じになるの。でそういうので結局なんかこう行動がどんどん遅くなるみたいなのがあったから、一括で全部最後まで同じ場所でできるっていうのが、俺にとってのメリットだね。まああとはね、そのデジタルならではの、今日はあんま使わなかったけど、もっと素材ベタベタ貼りまくるとかね。あとはなんだろう、もうコピペでいけるところはもうコピペしちゃって全然構わないと思うから、でそれはね、アナログでやってるとね、ここは後でデジタル上でコピペしようっていう感じで保留保留みたいになっていくのも結構気持ち悪いんだよね。でそれがもう作業の中で全部できるっていうのはすごいいいかもしれないと思ったね、という感じなので、じゃあ一回じゃあちょっともう一回休憩して、で今日はもうこの原稿終わりだから、もし何か聞きたいことがあったら5分後に俺もう一回ちょっとだけ喋って終わりにするから、なんか書いといてください。ちょっとね、おじさんおしっこが限界なんで、じゃあ一回休憩します。
はい、戻ってきた。終わったよ。闇。終わった。なんか出来上がりをね、ざっと見た感じね、これでいいんじゃないって気がするね。ちょっと待ってね、今ちょっと質問をね、読み返すね。なんかあるかな。テラゴッタはやらないよ。音楽でいうハイレゾみたいに、ちょっとマイク近づけるね。ごめんね、なんかちょっと今日遠かったからね、聞き取りづらかったかもしれないね。あ、倒れる。よいしょ。音楽でいうハイレゾみたいにマスターになっている原稿を読むチャンスってないでしょうか。これね、本当にそうなんだよね。だからたまになんか書店とかで複製原画みたいのが置いてあるときは、あれ B4 だからね、割とこうマスターに近いものなんだけど、むしろだからデータでしょ。データはね、読む機会ってないよね。だから今日見てもらったらわかると思うんだけど、まあズームするとね、結構な細かいところまでねやってるんだよね。なんだけど、まあ引いてみちゃうとほとんどわかんないから、ただね、細かいところがその引いてみた時の印象に絶対作用してるから、まあそこ手は抜けないところなんだけど、ただやっぱその紙の印刷もね、結局にじんでるから、どんだけ顕微鏡で見たところで実際のデータとは違うし、デジタル配信されてるやつっていうのは圧縮されてるから、ね、拡大はできるけどね、いわゆるそのデータのマスターじゃないんだよね。ちょっと難しいかもしれない。で、そのうちね、デジタル書籍のね、データがね、めちゃくちゃ大きくなってね、で俺の場合だから解像度600でやってるけど、それがそのままフルで再生できるようになるかもしれないけどね。え、でも俺そういう時代になったら俺多分解像度倍とかでやってると思うから、まあ結局ね、マスターはなかなか見れないかもしれない。印刷用の最終データとデジタル配信のデータって違ったりするんでしょうか。俺の経験上一緒。あ、猫が来た。危ない。猫。俺はもう本当にデジタル配信に関してはもうノータッチだから、で、むしろね、そのデジタル配信のやつってね、その単行本をスキャンしてるっぽいんだよね。そうじゃなくてさ、こっちデータで作ってんだから、そのままデータ使えばいいのにって思うんだけど、そういう感じでね、だから俺はこのデータしか使ってない。作ってない。どの作品からデジタル取り入れ始めたんでしょうか。このスクリーン等の部分に関しては、もう単行本になってるものは、もう一番最初の単行本から、デジタル。だから、アナログで線を描いてデジタル処理っていうのが今まで自分がずっとやってきたやり方で、で、今回からもうその紙の部分が一切なくなったなっていうことだよね。原稿用紙のインクというか、週刊誌の印刷の限界ってどうやってテストとかされてるんですか。これはね、担当さんにお願いしてね、雑誌って、その、試し刷りみたいなやつがあるんだけど、それをお願いして確認した。で、最終的に網点にするときに、俺、前までは60線でやってたんだけど、60線にさらにノイズを入れるっていう方法を取ってたのね。で、あれ？これもでも、最終的にノイズ入れてたのかな？その網点をさらにノイズに、を入れてガタガタにするっていう処理にしてて、それを、それ60線でノイズありノイズなし、80線でノイズありノイズなしっていうやつを全部4パターン
数ページ印刷してもらって見て検証した。で一応印刷もできるであろうと。で単行本の試し刷りはできなかったから、それは正直ね ぶっつけ本番だったんだけど、そういう処理になってるのはこれね、何巻これ、9巻から、まあ見比べてもらえば分かると思うんだけど、点々がほぼ見えなくなってるんだよね、今までのね。でも俺はこれでいいやって思った。実践部分のブラシはオリジナルで作ったものを使用して作業してるのでしょうか。そうだね、今日使ったのは全部自分で作ったやつで、その最初に線を描いてたブラシ、なんかこのエッジの部分ガタガタしてるやつ、それも、まあ、どうやって作ったかっていうと、すごいこれもなんか泥臭いやり方してるんだけど、紙にいつも使ってたペンでちょんちょんってこうって点を描いて、それをめちゃくちゃ大きくスキャンして、解像度1200か2400とかでスキャンしたやつを基準に使ってる。で、フォトショップのブラシっていうのは、簡単に言うと、一つの画像を連続でスタンプを押してるみたいな状態のことを指すのね。で、そのスタンプの間隔を狭めたり広めたりすることで、ガタガタになったりスムーズになったりするんだけども、で、俺はなるべくこう、オリジナルのブラシが欲しかったから、自分で、チョンってやった、インクの染みを基準に、連続スタンプみたいなものをブラシとして使ってるってことなんだよ。あとね、なんだ、デデデの海外版を見ると背景の広告とかも英語になってて、それも浅野さんが書き直してるんですかって。そんなこと俺ができるわけがない。これは本当にね、海外の出版の人のね、超努力だと思うよ。昔はね、結構そのままだったりしたんだけど、最近はね、例えばね、なんだ、画面の上に乗っかってる書き文字も、その、海外の言葉に、翻訳されてて、で、もともとここの下の部分って絵がなかったはずなんだけどな、みたいな部分もなんか、埋めてくれてたりするんだよね。それはね、ほんとどうやってるんだかわからない。とにかく大変だと思う。で、しかもね、僕の漫画とかはね、例えばこう、ウェブページを見てるシーンとか、ツイッターでやり取りしてるシーンとかね、そういうとこもあって、ほんと国によってはね、そこまで全部訳されてる場合があるんだよね。だから翻訳の人はね、超ストレスだと思うわ。ほんとそういうとこって俺大体しょうもないことしか書いてないから、それを訳…おーい、嫌味という感じです。ゆかちゃんはね、元気ですかって聞かれても、知らないよ、元気でしょ。アーカイブはね、残すよ一応。花澤さんとは全然連絡取ってないよ。あるかな。よし、じゃあね、疲れたからもう終わりますけれども、今日ね、本当はね、最初に言ってたね、カラーページとかね、もうちょっとガチガチにこのなんつうの、素材を貼りまくるシーンとかも見てほしいっていう気持ちもあるんだけど、今ね、カラーページをね、書くところがなくて、配信のためにわざわざ書くのもあれだからね。なんか一箇所ちょっとカラーページあったんだけど、結局そこ侵略者を書くことになるから、せっかくだからね、人物の方がいいと思うし、肌色とかもね、みんなどうやって塗ってんのみたいなのあるだろうから。だからね、それはまたちょっと別の機会に、なんかあったらやってもいいし、その背景の処理の仕方とかもね、もうみんな別にこんなもん教えたところでね、別に大してあれじゃないから、
必要があればやっていきます。奥さんに愛してるよってカメラ目線もらえますかって。この間喧嘩したばっかりなん。激しい揉み合いで、揉み合いってそういう揉み合いじゃなくて本当にあれね、仲の悪い揉み合いね。で俺今筋肉痛なんだよ。という感じですかね。うん、筋肉痛全然治ってないの。よし、じゃあここら辺で今日は終わります。じゃあね、みんなチリチリになってしまったね、うちのスタッフたちにね、これを見てね勉強してください。絶対みんなね、こんなねデジタル作業とかできねえよって思ってるかもしれないけど、やればできる。で今日ね、俺説明するの忘れたわ。直線はね、普通にタブレットにね、定規使えば書けるから。それは俺ももう検証してる。普通に書ける。だから背景もまあちょっと今回ねすごい勝手でね、急に デジタルにしたけども、ぜひともね頑張ってちょっと僕のことを手伝ってください。もう一人じゃ書けないんで、という感じで終わります。じゃあ長々ありがとうございました。それじゃあまたなんか次回があったら、次回はテラコッタだよ。じゃあおやすみなさい。